レフン犬人形完成したよ。私としてはいつもみたいにテレくん人形って呼んだ方がしっくりくるけど、これに関しては説明するまでもないよね。夢世界でのことを思い出しながら作ったテレくんのお人形だよ。とは言っても、やっぱりこういう作業って苦手だからかな。ちょっとだけ崩れちゃってる気がしなくもないけど、でもデフォルメって言えば納得してもらえるレベルにはなってるよね。テレ君にも見せたかったな。でももっとかっこよく作ってって怒られちゃってたかもしれないね。